犬って急にスイッチ入りますよね。今回はテンション爆上がり瞬間ベスト3。第3位。散歩のリードを見たとき。さっきまで爆睡だったのに、散歩、今すぐ、って大ジャンプ。第2位。冷蔵庫が開いたとき。おやつ、ご飯、いや氷でもいい。一瞬でキッチン警備員に変身。第1位。飼い主が靴を履いたとき。お出かけ、どこ行くの？連れてって。結局ゴミ出しでも全力で喜んでくれる。犬のテンションスイッチは、あなたの行動一つで簡単にオンになります。